釣れそう？はい。釣れそう？いや、釣れるっすよ。P では P っす。半分ぐらいいこうか。椅子持ってきたんですか？椅子あるよあるよ。こっちだ。潮全然動かんでしょ。まあだからどの時間帯でもチャンスいいバーチャンス。そういう感じですよね。腰掛け。ネットのと。そこでこうちょっとああはいはい空いてる時間がないああやめろちょっといかなマーサンマーサン小指が重要さ。す。でこれ回さんす回さん。こういう食い方は多分一気に。いいね。回さん。かまじ。でっかでっかほら。でっかなんどやらんかやろ大きいど。はかまじほらほらかまじほら。でっかでっかこれここよここの海よ。ほらほらほら。よいでか大きいだ大きいだ目の前で本当に取れんのね本当にライトちょうだい待ってねライト開けて一回ね昼かわいいこあれこの前のずっとねれ。船でね深いとこ行ってお父さんとだけ。そしたらサメがあったんだそこ本当に。怖っ。俺ビビった2匹追いかけてきた本当。一瞬泳いでたの？近いの。なんであんただけ人気もらえる？怖いからもっとないかな、あんのか優しいかな。まじまだかいねかまじまだよ。かまじ、はい、かまじ大きい声で呼んで。かまじ。かまじかわ
わいい。じゃあ思いっきりよ。お前足の毛引っ張るなっちゃう。痛い。ほら。抜けない。死に痛かったよもう。ね、こうやって塗るやつがあるじゃん。痛いっちゃう。こうやってね、ティッシュでこうやって。ガムテープ持ってこい。ガムテープ。もういいっちゃう。バイバイ。バイバイ。急に冷める。じゃあ何が釣れたの？サメよ。サメよ。どれ？サメしか釣れ逃がしたサメ。ない。サメそこいないよ。あれ？魚釣れたら大きい声で呼ぶから。呼ぶから呼ぶが。釣れたよ。ね。ご飯行こう、帰ろう。呼んでよ。チャリーダーじゃな。あっちにフライパンがあったよ。次。これしたら帰る。はい。お前ちゃんと止まっててよよし、はい、やってよで。じゃあお前らチビラストや、はい、行くぞ。手首を噛んだ。終わり。じゃあな。乾いてるっすね。ここにいるし。入るね。たまに大きい波来た時。そうよ。お前っすから。あ、燃やしたやつ。まさん。うわ、すごいな感じするっすね。うわ、怖いやん。これで釣れたらしい。
いい匂い。すんごいエモい。すんごいエモい。やけどしちゃった触って。手袋なしです。見えたかな。戻っていいですか。あー、これ熱いわ。足組んでいいですか。この辺しか映ってないけど、それがまだうまいっすねコーヒー。うん。